朝日さん、あのちょっとさっきからずっと気になってたんですけど、なぜそんな格好されてるんですか。簡単やね、あれ今ね、ジャイアンツの日本シリーズ。いやいやいや、それ関係ない。あ、ジャイアンツカラー。ジャイアンツ2連敗違いますよね。あのなんでそんな格好をずっとあのしてるのかなと思って。はい、実はね、はい、病気や、ね、病気な、何の病気なんですか。自分でも分かってないですそんなもん。真面目に。真面目だし、はい、真面目っていうかずっと真面目じゃねえぞ。まあ、はい、あのなんでそんな格好をされてるんですか。あれやね、映画スターや。映画スター。映画スター。映画スターっすか。そうやね。どういうことなんですか。桃色。桃色。ピンク。ピンク。ちょっと分かんないんで説明してもらっていいですか。村西監督。ああ。デザイン。流行りの。デザイン、デザインっていうか、はい、僕がされてるだけ。いやいやいや。真面目にお願いします。なるほど。え、あれやね、なんか昔映画出たね、ちょっと。映画ですか。映画、映画。ああ、どんな。福山雅治。え、福山知ってるやろ。いや知ってますけど。いつか母ちゃんみたいなって。じゃなくて、ちょっと長い、長い、長いんですよ。僕からやってるんだけど。俺いつ入るの。まあいいや、いいや、入れないし。あのこのキャベツ、キャベツ、キャベツ。ヤクトさん、ヤクトさん、どうも、よろしくお願いします。ヤクト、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 ヤクトさ、あのさって。いやいやいや、1回2回かなと思ったら何回ボケるんですか。朝まで言ったのかな。いや、お邪魔します。監督、監督、監督っていうかね、まあ、監督って言っときながら俺さっぱりよく分かってないね。そうですね、よく分かってなくて、なんか突然連絡が来て使われて、はい、そう、ちょっと自己紹介。あー、どうも、ヤクトです。で、中の人間が作曲家なんですけど、はい、一番有名なのはゴーゴーカレーの歌。ゴーゴーカレー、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 あなたのために。ゴーゴーカレー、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 あ、元気をあげる。最近ではプラレールの歌とか。プラレールしてもらってるんですけど。プラレール、プラレールって何ですか。あ、走れ走れプラレールって言った。あ、聞いたことあるな、プラレールって。今ね、どうちゃう、一番なんかマックのマクドナルドの DVD とかで、はいはい、子供たちに大変。そうですね。それを俺がしてたらまずいやん。朝日さんはヤクトさんの映画に出られる。そうそうそう、ベジタブルという。スターウォーズ、スターウォーズ、スターウォーズ。監督もヤクトさんですか。そうです、監督、主演、音楽、女優。ヤクトさん、なぜこんな朝日さんを。そうですね、はい、選んです。こんな方選んじゃった。キアヌ・キアヌ・リーブスよ。和製キアヌ・リーブス。何を。ちょ、その辺、そのあたりを教えてください。よろしくお願いします。自主映画をこう作ろうと思ってずっと作曲をやってたんですけど、はい、で、まあ、子供の頃に置いてきたこうものっていうか、例えばカブトムシをちゃんと飼ってみたいとか。カブトムシが。カブトムシが。いや、カブトムシ、いや、分かってますよ。今ね、カブトムシすっげー幼虫生まれてやばいことになってる。でかいケースで、いくらでもあげるよ。養殖してるんですか。いや、すっごいいる、本当にいる、すっごいいる、やばい。今日朝見てきた。子供の頃って死んじゃうじゃないですか、カブトムシって。はい、で、いや、クワガタ生きてます。次の年まで返すとかってできなくて、カブトムシは。で、やっぱ大人になってからカブトムシ飼ってみたいっていうところで、子供の頃にやっぱり格闘技とかプロレスとかこう憧れていて、あとはドラゴンボール、北斗の拳とか、はい、ジャンプとか、うん、そういうのを全部ごっちゃりにして、うん、大人になったから一回形にしたいなと思ったんですよ、うん、で、永山守さんっていう知人の人にちょっと、その人もあの俳優はやったことないんですけど、うん、出てくださいって。国王トマトっていう役で、うん、結局ベジタブルってトマトで、ミニトマトとか敵役が野菜のやつで、朝日さん、人参で出てて。人参人参っすか。人参役で、いやいや、ちょっと待って、かぼちゃだよ、かぼちゃ。人参役で出ていただいたんですよ。で、そのもうここさんで何も見えないの。人参っすね、人参しか見えない。で、発端は永山さんにお願いしたら、もしかしたら、もしかしたら、あの天下の鬼人朝日昇が出てくれるかもって言い出して、はい、人参として。天下の人参か。なんと天下で首ばっか締められてるんだ。
でもこっちに閉めたら嘘だ、うん、来るわけないじゃんって言ったら、うん、本当に来たから。いやでも、ね、来た時まで覚えてんだ。電話出ねえから俺ぶち切れた。そうなの、出ねえじゃねえかこの野郎って帰るぞこの野郎って。じゃ撮影で忙しかったのは分かんないけど、分かんないけど、出ねえ、場所がねえからどこやここって帰るぞとか言ってね。俺初めて会った時俺今日も場所分かんない、分かんない、30分もやったの。毎回迷う、今日も迷ってます。初めての主演、はい、初めての演技で、はい、僕携帯をこう、まあ、持ってて、はい、で、はい、じゃあこれから撮影入りますって言ったら、はい、携帯を僕、まあ置きますよね、置いちゃったんですよ。でも置きますよね。そうで、朝日さんに2時か3時頃来てくださいって、はい、その連絡を僕しか持ってなかったのに、はい、僕が制作の子にね、はい、渡せばよかったのに忘れちゃって、朝日さん時間通り来てくださったのに珍しく 1、2時間超珍しい。タクシーがプレミアですよ。いや、タクシーですよ。今日みたいに歩いていくともう迷う、 100% 迷う。朝日さんが時間通り来るってないですか。今日も来たんだけど駅から30分かかったんだよ。でじゃあ休憩ですと、休憩というかあのカット終わりましたって見たら、僕の着信が朝日さんの、朝日のもらった。俺も初めて行ったと思って、ここどこだろうと思って。で、やべえって言ってお迎えに行って、で、そのメイクにすぐ入ります、メイクさんでやってくださいって言って、僕実は今でこそね、あのこういう風にこう受け入れていただいてますけど、僕は初めました時、土下座してると思って。やばい、やばい、すいません、土下座してる。でもね、いやでもね、思ってみたらね、やっぱね、撮影これやばいぞ、大変ちゃんとやってんだよ、うん、や逆にやばこれ、でもガチやんか、ガチっていうか当たり前だけど、いやこれは大変やと思って、そんなこと言ってる場所はねえっていうのはね、これは大変だと思って、これ本当にもうバタバタすぎる。あれ回します、回りました、はい、待ってます、はい、プロデューサー、ローリチン、サドジンスタート。その土下座しながら、はい、すいませんでした、すいませんでしたって、朝日さんはもともと僕らも不安として、はい、こう言うことは言うってのは分かってたんですけど、はい、バーッと怒って、あのね、こういう時はね、あれだよってバーッと怒った後に、ひさひさひさ、ひさひさって言って、どうしてんの、もう長かったっすね。いや、これぐらいか、この先撮影できるかな。大体いつもそしたら、土下座した時に、はい、OK っつって、その僕の肩をポンって叩いて、その後に、もうね、俺言うこと言ったし、あなたも謝ってくれたから、もうこれなし、撮影行こうって言って、その後、スパーンって、なんか違う人が来てくれた。いや、その前にこれ、人参だった。撮影行こうって、やばいよ、これ、大変すぎて。で、このワンカット目が、後でその、まあ、肩今出ると思うんですけど、ゲートがこう開いて、人参の役はこれあのボート鎮圧部隊でやってたらボディー側の役なんですよ、あの国王トマトのこんな順調にで、この緑の面が結構頑張ったもんで、こう、シュリさん演じるミニトマトも倒し、はい、で、国王トマトが奥の手として人参を呼んで、人参編って呼んで、こう、重いゲートが開いて、朝日さんが来るんです、はい、そしたら、ゲートが開いて、待っててください、それで、歩き出してくださいって言うんですけど、何回言っても朝日さん、ゲート開いて一歩出ちゃうんですよ。覚えてるね、もうっていうかね、通ってもそれどころじゃないですよ、もう決勝しまくっとるから。で、それがワンカット目で、はい、朝日さんがどのくらい、そう、ワンカット、あの、言ったら読めないというか、はい、朝日さんがどのくらいこう、演技ができるのか、どのくらい、言ったら変な言い方ですけど、話が通じるのか日本語が分かんなかったので、これ、僕ら助監のあの、うちのいるカンバラがもう相談して、これ一歩で出ていこうと思ったいや、もう無理だと、だって、ね、外で待ってる、これどうしようどうしよう、もうずっとそうですよ、やべえなこれと。
いやでもいいですか、いいですかってこうやってやつは。おかげさまで初映画なのに、はい、趣里さんと朝日さんのおかげで、はい、もうギュッとこう。いやでもね、あの時やったの、これ多分動乱かなんか塗ってもらって、いきなりこうやってやったらこれオレンジだらけになっちゃって、あれやばいオレンジになっちゃいましたってやったら動いてるもん。俺オレンジの動乱虫。いやいやいや、肌色じゃないの。でもオレンジっぽくなったんですよ。わあ、でもやべ、いいだ、どうしましょうって。なんかでもね、落としてもらって、じゃあこれあのそのメイクの人にこれだったら大丈夫ですって言われて覚えてんだ。やばいことになってきた、これ乾きますかね。映画ベジタブル、ぜひちょっと一度見てください。あの YouTube で無料公開してます。あ、じゃああれですね、ここにリンク貼っておきましょう。はい、嬉しい、見れるように。あの珍しい朝日さんの演技がね、やっぱね、演技とかはね、舐めちゃいけない。もうね、そんな簡単なもんじゃない。朝日さんの練習、ちゃんと練習しないと。朝日さんのその格好はその時の格好なんで、そう、こういうのさせられたね。でスーツなんか普段着ないやん、もう地獄。人参の格好知らない、俺これ着ろって言われて、このメガネされて、もう何をしたんねんとおいおい大丈夫、汗は止まんねえし、もういろんな意味で汗が止まんないねん。もうでそのメガネって 見えるんですか？全く見えない。だって俺もう 0.01 だから視力、もう全く見えない。こうなるあ、大丈夫大丈夫、人は見えてる。間違え松原行ったら大変なことになるけど、スタンハンセンみたいな。そう花束城にラリアットしたみたいな。でも人参が入場して、はい、こう人参がこう戦闘モードに来るときにメガネは外すんですよ、はい、でそのシーンが実はその監督としても、まあ、皆さんの意見としても、はい、一つのピークで、その時に撮影スタッフが、はい、もうほぼほぼ全員が凍りついたんですよ、はい、なんかね、目が変わったので、はい、それはぜひちょっと鳥肌立ちます。やっぱね、大変だよあれ。あの、うん、勉強しないとあれ無理。でも素晴らしかったですよ。いや素晴らしいところじゃねえよ。一歩出ちゃっただけで、あとはもうなんあのね、普段入場とか慣れてるけどね、あの、ね、全然違うから。結構主なキャラクターの中も、言ったら最終ボスだったんですよね。言ったらもうボディーガードの経営者を守るっていう。でその伏線じゃないですけど、最初ボケで、はいはい、こうオープニングのシーンも朝日さんなんですよ。あ、朝日さんから人参、はいはい、から始まって、はい、途中いなくなり、はいはい、でも途中にもその朝日さんの人がただただハンバーガー食べてるシーンとかあるんですよ。引きの絵でサブリミナル的に。そう、それも一個聞いてました。これでいいかな。やっぱね、知らないことは大変だよ。あのですね、緊張するのはこっちなんですよ。いやでもやっぱ知らないことは世界で、ね、でもねやっぱりあの本当見ないとね、やっぱ一つのものやんでいいけど、やっぱね、いろんなのに触れるとね、いろんなものをね、得られるからね、いろんなのやった方がいいと思う。あ、それでも大事なことを伝えなきゃいけないんですけど、はい、その出演していただいただけじゃなく、はいはい、映画ベジタブルのロゴも書いていただいたんですよ。天才やから。今ここに出てますかね、じゃあ。あ、出てますね。ここの、スターウォーズです。これちょっとまだ伝えてない続きがありまして、この間、Amazon プライムに、申請しようとして、アマゾンプライムでも見れるように出したら、血しぶきがダメだって言われて、でもあれ、これ血しぶきじゃないです、これトマトなんですよ、トマト。あ、シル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 で、英語で、これ血じゃないです、トマトですって、も無視されましたね。申請おりませんでした、だから YouTube で。ダメですって、厳しいです。結構厳しいんですね。厳しいです、厳しいです。でもなんか重くて速いっていう格闘技もやったことないので、はい、ぶつけ本番で練習シーンとか練習を取れなかったので、はい、始めましてよろしく、まあ、土下座から入り土下座からタックルしちゃうタックルでやったんですけど、もうなんか重くて速い、はい、それね、ただデブになっただけじゃんプワーって膨らんだから。記憶の朝日さんとはもう3倍ぐらいになってらっしゃったけど、やっぱね、佐山さんに勉強させてもらってよかった。佐山さんそういうとこ上手やな。佐山さん綺麗やわ。ジャーマンスープレックスとかやりたいけどできないから。あれしょ。あ、でもタイガーネックチャンスに嬉しかったですよ。嬉しかったです。いろいろかけそんなもんできましたよ、ね、こういう格闘技系の人は朝日さんと周選手、あと周さんに出て、あの歌ってる女の子はやってないですか？全然やってない。枝みたいな女の子は、あれシンガーソングライターの桃山月香さん。シンガーソングライターすごいで、枝みたいやって言うってやったら、だってあれ嫁さんですよね、あのこうやって。ああ、そう、ゴーゴーカレーの PV にも出ていただいていて、はいはいはい、で、映画ベジタブルの、はい、エンディングで踊ってくれて、まあ、振り付けもしてくれた、はい、
寺島由美ちゃんっていう元劇団四季ですよね。参加されるんですよ。そんなもんやばいわけですよ。この話を今聞き届けされてるんですけど、何の証言もない後ろにいる僕の相棒の助監督の神原秀樹の嫁ですよね。覚えてるなそれだから。やっぱ死刑ってインパクトがすごいって、好きなんやろなってやつ。それやべえだろ記憶が。いやだからやっぱ死刑って聞いたら忘れない。死刑なんやな。それやべえなと思って。一応ラスベガスのシルクドソレイユとか見てやばいと思ったんで。すんげえなってやっぱ、パンチャの狭いやばいっす。だってこの前も改めてそれ見たけど、やっぱくるくる回ってこうよく回れる場合やなってこれあるじゃないですか。でもアンクル取り合ってくるくる回ってたじゃないですか。いやー絵にならないおっさんが動いてもすごい映画ですね。ありがとうございます。あもうおかげさまでですよ。初めてだったんですけど、でそれもその映像編集も初めてなので、うん、YouTube でこう、プレミアの使い方とか調べながらやったものなので、瞬間的にねサブリミナルでね、適当な女優さんとか出てくるから。ダメダメなしじゃないですか。じゃあ探してみてください。ダメなし。コマ送りで探してみてください。ダメなし。手間ひょっぱりも出てきました。あ、じゃあ、あの朝日さんと、まあ対戦したわけじゃないですか。対戦というか、はい、そうですね。どんな感想ですかね。注文をしてのリングというか、その撮影入ってしたのが、はい、もう、時間もないし、はい、こっちのお金もないし、とにかく僕をボッコボコにしてくださいって。おお、それだけ。そうなんです。で、朝日さんはもちろんその打撃だけはあの、まあ、当てないようにしてくださったんですけど、グラップリングのような。そうです、うん、なんかもう組みついて気づいたら違うとこにいるっていうそのイメージでした。なんかもうコロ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 転がされて何にもできなかったっていう。何にもできないのにこっちも運動しないから吐きそうになってきて汗が止まんなくてっていうか、久々にこんな思いでつれえなとか汗が止まんなかったんですよ、あれマジで。実際ゴーゴーカリーのぜひテープのテレビで、はい、ベジタブルのトレーラーを、はい、半年流してもらったんですよ。ツイッターで、うん、午後から行ったら朝日昇がなんかずぐりむっくりした朝日昇が緑の空のやつをボコボコにしてんだけど、これ何って。いや絶対何って思われますよね。いやその絵面だけで面白い。そのやっぱさ、やっぱやめたて昔も減量してたからあれだからいいけど、日曜だったら70キロぐらいあるわけじゃん。それが今なんかもうやる気なくなって、もっとね多少太っちゃえばしょうがないんだけど、やっぱさあれはね、その一般の人のよく行くと、俺なんか膨れたアンパンみたいになってるからさ、勘弁してほしいんだよな、あれ。横浜何かしようねえかな。それでも早いんですよね、ど素人にしてみると。何ですかね。いや、それは多分あれで、島田でだって、あれじゃコロッケずっと揚げてる人はコロッケ揚げるの早いじゃん。ちょっと考えなかった。それと大して考えなかった。早いじゃないか、魚こうやってさばく人だって。そんなことばっかなんかしないけど、ずっとやったんですよ、はっきり言って。なんか僕らはそのど素人なので、はい、例えば大学時代とか、はい、こうプロレスごっことか、はい、こう相撲とかやって、いや、考えないですよ、一緒一緒。そういうのって僕負けたことなかったんですよ。その軽音楽部だったから、うんうん、はい、まあ、文化会ってのもありますけど、はい、だからそのどのくらいやれるのかなと思ったら何にもできなかったっていうか。でもね、あれだね、親から聞いて絵にならないね、十字固めとか絵にならんよね。もうちょっとパーってこういくのかっこいいよね、打撃系でちょっとこうなんかいいよね、プロレスみたいな。プロレスの方が絵になるよね、十字固めで死んでもいいんだろう、あんなもん。じゃあ、 あの映画ベジタブルはこの概要欄に貼ってますので、ぜひ皆さん見ちゃってください。じゃあ締めていただいてよろしい。締めてって、ここから歌ってないの。ああ、もう借りてみる。マカニキマカニキゴーゴーカレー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 、あなたのために使うかゴーゴーカレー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 、わあ元気をあげる。ゴーゴーって言うんじゃないですか。ゴーゴー。俺こうやってやらされたもん。だから僕はそのヒクソン戦をさばいてからが、はい、レフリーの仕事がめちゃくちゃ増えましたね。まあそうですよ、ね。でまた船木さんがインタビューでまた俺のこと言ってくれたんですよ。レフリーが人徳のある人でよかったんで。あれで船木さんにこうやってやったの。やってねえしよね。プライドは途中からさ、
あの日本テレビがさ、はい、レジェンドとか猪木ボンバイでプライド潰しに始まって、はい、